皆さんこんにちは、犬です。今回は技紹介編、引き技参戦。おめでとう。いよいよ引き技シリーズの5本目ラストですね。前回まで4本の動画で引き技の必要性、基礎、打ち方、鞘の正体、考え方、狙い方、崩し方、使い方、打たせない方法などご説明させていただきました。まだご覧になられていない方はぜひ一度ご覧ください。ゼロからでも引き技で勝てるようになるように一生懸命作ってみたので、引き技も工夫すればたくさんの種類がありますが、今回はこれだけでもマスターすれば変われる、駆け引きが楽しめる、そんな3つの引き技を紹介していきたいと思います。行ってみましょう。まずは表から打つまっすぐの引き面。言ってしまえば普通の引き面です。この普通のことに工夫をしてあげるとクオリティが上がるんですよね。使い方も単体で通用するレベルにするもよし、攻めを理解して他の技と結びつけるのもよしです。自由に広がっていきます。ダッシュパックみたいなもんですね。ポイントを見ていきましょう。小さく打つんだけど触るだけじゃダメ。意識は上から強く叩く意識。踏み込みはできるだけその場。下がる幅ができるほど自分は打ちやすくなりますが、その分相手の体感速度はぐっと遅くなります。この打ち方の場合、竹刀の先の方に当てようとしなくていいです。竹刀の真ん中あたりで打ちます。違和感はあると思いますが、根元に当たっても面金に当たってもいいので、強く打ってしっかりと決めきることが大事です。近すぎて一本にならなそうとか、うまく打てないぐらいでちょうどいいです。鞘と決め方が重要ですね。鞘の正体なども引き技2で触れていますので応用してみてください。1本になる、これはもうこれで OK です。1本にならない、これは相手に表の面を避けなきゃと意識させることができて、他の技を打つことにつながります。どっちもメリットがありますよね。つまり技を出した時点で自分だけ有利に試合を運べるんです。面布団を叩く打ち方、ついた瞬間、つく寸前など使い方を工夫すればさらに威力が増します。このあたり詳しく見てみたい人は引き技シリーズを見ていただければと思います。表を避けさせて裏を打つ引き面です。今度は少しだけ普通とは違う動きになりますね。でも難しくはないので使ってみていただきたいです。先ほどの表からストレートと組み合わせて使ってみると効果抜群です。ポイントを見ていきましょう。手の使い方。裏の面を打ちに行くとき、右手が顔の前を通るような小さい回し方だと相手の避けた竹刀に引っかかってしまいます。慣れるまでは慌てて打たずに、この相手の竹刀を越えて打つというのを身につけたいです。このように右肘を上げて脇が開くような感じにします。これをやるといいことが3つあります。1つ目、相手が表側を避けないとなるフェイント動作になります。
2つ目、この位置から右手が自分の頭の上を通るように回して裏の面を狙うと、相手の竹刀に引っかからずに裏の面に届きます。3つ目、この動作が振り上げ動作になって強く見栄えのいい引き面が打てます。一石三鳥です。さっきも言いましたが、1つ目にやった表ストレートの引き面を先に打っておいて、意識させておいて打つと効果的です。先日ちょうど練習中に打てたシーンがあったので、実際の駆け引きをご紹介します。さあ、つばぜり合いに入ったところで、この後一度表からぐーっと中心を取ります。中心を取ったら、この後相手が取り返しに来るので引き込みます。これを入れた後、もう一度少しだけ押さえて、ここから相手が戻してくるところに合わせて引き込みながら裏の面を打ちます。この駆け引きはつばぜり合いに入ってから約3秒です。まあ許容範囲でしょう。意外と3秒あれば駆け引きができますね。使ってみてください。面を見せて引き胴です。単純な技ですが、使いどころを工夫すると効果的な技になります。さっきまでの2つ、しかも表と裏で上面を強く意識させておくとより効きます。これもポイントを見ていきましょう。竹刀をまっすぐ立てて相手に竹刀を見せること。単に振りかぶるのでもいいんですが、ちょっとした工夫です。急にまっすぐ竹刀を立てることで、相手の目に竹刀が映っている状態になります。振りかぶると相手から竹刀は見えなくなってしまいますね。その動作で上に意識を向けさせている間に、左足を引いてスペースを作っておくようなイメージです。これも他の引き技と同じで、この引き胴が1本になる、これはこれで OK です。1本にならない場合、下胴を意識させることができて、他の技が当たりやすくなります。このように組み合わせることで試合を自分のペースで運ぶことができます。はい、いかがだったでしょうか。意外とシンプルだなとか、ちょっと難しいよとか、そんなんで当たるのとか、いろんなご感想があるかと思います。そんなんでいいの？なんか簡単すぎない？誰でもできるっしょ。勝てる？そう、誰でもできるし、そんなんでいいんです。なのに引き技って不思議でね、みんなやらないだけなんですよ。ちょっと失敗したらやらなくなってうまくいくまで続けられなかったり、そうこうしてるうちに引き技を粘り強く練習している人は上手になって、なんかすごい人みたいになって、九州の人は引き技うまいねなんてなって、九州の人がみんな生まれつき引き技うまいわけじゃないですし、九州の食べ物で育てば勝手に引き技が上手になるわけでもないですよね。同じ赤ちゃんからのスタートですよね。その人が諦めないで一生懸命練習してるから上手なんですよ。やるかやらないか、違いは実はそれだけなのに。でも大人と稽古すると引き技打ったら嫌な顔なんかされたりなんかして、でもその嫌な顔した人も突き抜けて上手い人にはあの人はすごいなんて言ったりなんかして、もう訳が分かんないね。すいません。なんか落ち着いて整理すると、やれば誰だって上手くなるってことです。何でも初めからうまくいかなくて当然だから、多少失敗してもそこからまた発見して修正して続けてみてほしいです。ここが面白いところ。頑張った分大きな差がつきますよ。まあそんなのと言っても、今回ご紹介した技にはうまくいく根拠がちゃんとあります。それは表と裏の内訳と上下の内訳です。表来るなと思ったら裏に来たり、
上来るなと思ったら下来たり、技単体でもいいんですが、組み合わせて使うと相手を惑わせることができます。自分のペースに引き込めたり、技が決まりやすくなります。こういう考え方であれば、簡単な技でも複雑な技でも正直何だっていいんです。この考え方は引き技に限らないので、取り入れてみると剣道が楽しくなりますよ。複雑なら当たるというものでもありません。どういう場面で打つかが大事だと思います。今回の3つの技、結構簡単で実際に試合で使いやすい上に、組み合わせるとかなり当たりやすいものです。知っているだけでは打てません。ぜひ使いこなせるようになるまでたくさん練習してみてください。僕も練習を頑張ります。引き技、つばぜり合いのポイントは一通りこれまでの引き技シリーズの動画の中に収めてあります。今回の動画から僕の動画を知ってくださった方は、気に入っていただければチャンネル登録ボタンを押していただいて、ぜひ他の動画も見ていただければと思います。この5回分の引き技の動画をしっかりと身につけたら、つばぜり合いや近間の戦いに自信が持てるはずです。ぜひ活かしきってほしいと思います。これからも剣道を楽しんでいきましょう。それでは。